それではレッスンを再開したいと思います。今回は応用です。生姜を開きます。ドア2を分離し削除します。テンプレートでフレックスベースで固定の長方形をクリックしてやります。そして大きさを変えます。このぐらいでいいでしょう。続いてテクスチャを加えます。これで開きます。そして再生ボタンを押します。一応成功しました。一応微調整も忘れずにしてください。これで良しとします。そして送付のペアレント添付のペアレント選択をしてくっつけます。再生をします。アップして再生します。こういうふうになります。そして全体を保存します。プラスを押して見せとて命名します。一応削除して、削除します。開きます。成功しました。これでレッスンを終わりたいと思います。ありがとうございました。まだまだ続くと思います。ありがとうございます。